これね、もう何言いたいかというと、その大学入りました、はい、で最初にカナダの大学に入ったんですけど、うん、その時に現役で入ってる人ってまあまあそうだな半分ぐらいかな、はい、で後の半分が僕みたいちょっと年上の人、まあ、その当時入った時もそうだったんですけど、はい、まあ、外国人っていうのは、はい、ちょっと10年ぐらい遅れてきたりとかするんですよね、はいはいはい、あの語学的な勉強とか、はいはい、それか、結構今キャリアの途中で大学入ってる人も、うん、僕と同じような4代入ってる人もいましたし、はい、なんと60代のリタイアした後に大学入り直したいって人は結構な数いるんですよ。で例えば僕哲学のクラス取ってたんですよ。で哲学のクラスってほとんど外国人の取らないんで、うん、僕実は唯一の、まあ、あんだけマルチカルチャーだと言われる、うん、はい、カナダのバンクーバー、うん、はい、あの大学行ってたんですけど、うん、そこの大学だと普通ビジネスの方行くと大体中国系香港系韓国系の人たちばっかり、うん、まあ、日本人も含めてわーっているんですけど、うん、はい、哲学の方僕あの有色人種というかその東洋系の人僕一人だけです、うん、クラスの中で、はい、であと白人系の人いっぱいいるんですけどクラスの3分の1以上だな、40% ぐらいがなんと60代50代学び直ししてるんですよ。すごいな。ここがやっぱりすごいなという、まあ、そういうシステムにもなってるしっていうところはあったのが、うん、いや僕はちょっとはい、新たな目、うん、こう、あ、普通の大学でもその新卒だけが全てじゃないんだなっていうのを改めてこうなんか実感させられた部分がありますね、まあ、はい、この日本人の社会人ですね、うん、学び直しは非常に少ないと、はい、このそうなんですよね、こんなビリケツっていうね、はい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 、なんですよね、こんだけ、はい、社会人になってから大学に行ってませんよ、はい、そうですね、まあ、こういう私も行ってないですけど、はい、で大学でそのクラスメイトの大体、まあ、4分の1ぐらいは確実に社会人、どのクラスも平均すると大体 25% ぐらい社会人だったのかなって僕 もう思ってる部分あるんですけど、生涯学習的なところとか、うん、まあ、日本でも、僕もちょっと来年ね早稲田でちょっと教えることになるかもしれないんですけど、はい、生涯学習、生涯学習ですよ。だからあの本コースじゃないんですけど、うん、生涯学習の部分とかやっぱあるので、うん、そういうところはかなりアメリカ、まあ、カナダ、まあ、イギリスも含めてなんですけど、うん、相当昔からやっぱり取り組んでて、学び直しの部分はしっかりそのやってるなという印象は、うん、あります。なるほど。なので、日本の場合ですね、これやっぱりもうちょっとその辺をしっかりやった方がいいんじゃないかっていうのは思ってますね。もう一個、その30歳以上で成人の通学率っていうのもあるんだけども、はい、これ韓国とか全然勉強してるんですよね。日本よりも、まあそうですね、ちょっとね、上なんですけど、はい、でこれね、いろいろ、まあ、僕 もこれいろいろ思うとこあったんですけど、ああそうですね、このこれ見ていただくと分かるんですけど、やっぱ日本30歳以上で大学に行く人っていうのが、まあ、日本の場合はやっぱりストレートで行かなきゃ人間じゃないみたいなところがやっぱ社会システム的にできてるところが問題なのかなと思いますけどね。浪人してもいいけど、一回就職してから、はい、うん、そう、就職してからですね、大学行っちゃうと、はい、もう学ばなくていいっていうことになるっていう、戻っていけないとかっていうこととかがあるんじゃないか、うん、ただね、僕ほら本番組をやってても分かりますし、うん、はい、実際たまにツイッターとかでメッセージくれたりとか、うん、メール直接くれたりする人、うん、もちろん若い人も結構いるんですけど、はい、それ以上にやっぱ30代40代の方で今現役で仕事バリバリやってるんだけど、うん、なんていうんですかね、まあ、まあ、ここの本番組でもやってるようなその音声講座みたいなものとかで学び直したいっていう人が、意欲のある人って実は潜在的に日本めちゃめちゃいて、まあ、その社会的に余裕がないっていう部分ももちろんありますよ、はいはいはい、あるんですけど、なんかやっぱり、ま、本格的に学びをしたいっていう人って潜在的な需要って実はめちゃめちゃあるんじゃないかなっていうのね。いや、この番組見てる人は割と多いんですよ。だってこんな再生数も大して回らないそういうこと言わないでください。そうですよね。そこに来てる人ってのはやっぱりその勉強したいなっていう人まあまあまあ確かにそうですね、それは日本ってすごいよねっていうだけじゃない、はい、日本の悪いところもちゃんと見ようというところがある人たちが来てるの で、はい、で例えば僕大学その後、ま、今度イギリス行きましたね、うん、でその時に、うん、ほら博士号入るじゃないですか、はいはい、っていうと、うん、アメリカの今トップの軍人、うん、テレビに出てきて、議会の公聴会で喋るような、うん、将軍たち、はい、あの人たち全員実はドクターなんですよ。博士号持ってるんですよ、はいはい、でこれ聞いたらですね、米軍の方に聞いたら、うん、大佐以上、要するに大佐からもその下の准将とかそういう少将とかな、うん、ありますよね、その上の階級、うん、そこになる人たちって今アメリカの国内ではもうドクター持ってないといけないという状況になってたので、僕の、コースメイト、うん、クラスメイトですね、完全に、うん、彼はアメリカ空軍の大佐だったんですよ、うん、
その方はじゃあ前何やってんだなんて言ったら、ああの俺ねアリゾナの、空軍の、ミサイル部隊のトップやってて、はい、部下3000人いたとかいう、うん、わけわかんない人が来て、はいはい、僕のコースメントだったんです、うん、非常に光栄だったんですけど、うん、彼、まあ、頭いい人で、うん、ただやっぱ彼みたいな人もそっから上の階級行くためには、うん、これ絶対ドクター必要だよねってことでイギリスまでわざわざ来てドクター留学してたんで、次、はい、この100万人あたりのね、ええ博士号の取得者数ってこれあの人口が多い、日本は人口が多いから、はいはいはい、あのまだカバーできてた分もあったかなと思ってたんですけど、これで見ると人口あたりでいうと韓国にも当然負けてるんですよ、これ。あ、まあ、イギリスには負けてるのは当たり前ですよね、はい、でもフランスにも負けてると、お人口あたりで見るとね、はい、ほぼね、なんか、あ、中国は低いのはこれしょうがないですよ、人口多いから、ね、人口はめちゃめちゃ多いから、人口多いから、はいはい、はい、そうですよね、ただあの絶対数はまあ多いっていうことだと思うんですけど、はい、はい、いや日本ちょっとこれまずいよねっていうことです、ね、怒りがふつふつと込み上げてきませんかとあ、この中に僕も入ってるはずなんですけど、うん、なかなかあの貢献っていうかなんていうんですかね、はい、あの実感が全くわからないですね、はい、でまあちょっと問題を、はい、この日本の特徴っていうスライド、それちょっと出してもらって説明したいなと思います、はい、まあ、僕雑誌読んでるんで、雑誌にもよくこういう議論出てくるんですよ、なるほど、はい、なんでこうなってしまうのかというのをちょっと皆さんにも分かりやすく、まず、はい、役人なら天下り先が多いだけで学問が進んでないっていうのはまず、うん、それね、あのね、あの大学としてそれちょっとね、はい、あの天下りしてくる方いらっしゃるじゃないですか、うん、はいはい、いい人結構多いんですけど、だって博士号取らないまま天下りしてきて教授になってるわけですよ。だって朝日新聞に勤めてた上村隆史とかが教授として入ってるわけですよ。だから博士号取ってないんですよその人たち。そうですね。そうですね。どっかの新聞記者で左翼だってバリバリの活動家みたいなことやってて大学教授になってるわけですよ。なります。まずそれで価値がないじゃないですか。学問じゃないじゃないですかそれ。はい。はいはい、はい、それで希望すれば、はい、今大学に入る前入時代にはなってると。はいはいはい、でこれは。なぜ大学を増やしたかというと、はい、文科省の天下り組織ですよ。そうなんですね、左翼の天下り組織を作っただけなんですよ。だから、すでに大学にそんな価値がないんですよ。で全入だから、レベルの低い大学も多いと。まあね、で、はい、全入の割に、大学院に価値がないって形に作っちゃってるんで、大学のカリキュラムには価値がないんですよ。あ、だって、大学院に行こうと思ってるから、大学でいい成績取ろうとするわけじゃないですか。なんかでも、大学院に行かなくていいと思ってるから、うん、大学で真剣に勉強しないんですよ。そうですね。だから高校から大学受験した時に、うん、もう、燃え尽きてるわけですよ。確かに、燃え尽きますね。特に文系の人間は、大学入って勉強しようとは思ってないはずなんですよ。それ、和田さんじゃん。ほとんど大学行ってないっていう話がありますよ。いや、なぜかというとね、はいはいはい、高校の時に聞いたわけですよ。大学院に行ったらどうなのって言ったら、はいはいはい、大学院とか行っちゃうと、うん、就職きついよ。あ、そうそうそう、それ、そう、それが自体がもうおかしいですよね。そうそうそう、はい。つまり、大学院に価値がないってことなんですよ。ないですね、はい、実質ないですね。で、はい、まあ、続き、うん、特に文系は左翼の教授でレベルが低いから、はいはいはい、生徒も勉強しないと、うん、だから、左翼の、クビにならないしがみついてる人たちばっかりですね。まあ、昔いましたね。だって、まあ、今でもいるのか。日本の文系でノーベル賞を取った人いますか。文系はいないですね。いないでしょ。経済学とかもないですね、うん、文系でね、経済学とかでノーベル賞取らないでしょ。文学とかだったらギリギリね、ありますけど。取る気配もない。気配がない。取る気配もないんですよ。なるほどね、だから理系はまだいいんですよ。はい、学問的体系ができてるんですよ。はいはいはい、でも、左、文系は左翼が入っちゃってるんで、学問的体、あれは何もできてないんですよ。そうですね。はい。日本で文系で学ぶ価値はほとんどないと思うんですよ。で、日本政府の高等教育の投資がまあ少ないと思います。はいはいはい。で、大学に進む人が少ない、はい、これ文系知名度と、はい、博士号を取ってないと、うん、で留学する人も少ないと、はい、で社会人になって大学に入りなする人は、うん、まあ、スキルつけるとか自己投資が少ないと、まあ、こういうちょっと流れがあります。そうですね、これやっぱりね、うん、社会構造として我々、うん、その学問をもう少しこう、うん、まあ、大学のね、うん、こう組織的な構造みたいなものもあるんですけど、やっぱ変えてかないと、はい、国際競争力落ちるよねっていうところにやっぱ意識していかないとまずいですよね、はい、まあ、本当に思います、はい、大事なのはね、普通の国なら、学士よりも修士、修士、はい、よりも博士、はい、そうですね、ドクター、ね、ドクターはの方が就職も良くて、はい、最初から高収入になるんですよ、はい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 、
本来ね、はいはい、ところが日本にはこの構図がないんですよ文系で大学院なんか行っちゃったら就職も狭くなるし、かといってプラスで評価されて給料が高くなるっていうのはほとんどないんですよ。ドクターなんかも行っちゃったら、うん、もう君の人生終わったねみたいな人結構いますよ。理系は最初から高いんですよ、はいはい、あの大学院行ってると、はい、でまあそのやっぱ日本の大学の先生っていうのは、はい、10年間も同じノート使って授業やってたりするんですけど、いやいかんですよ、あれ本当に。あの論文も書くてな書かなくてもクビにもならないという状況だから競争もしてないんだろうなというところなんですよ、はい、理系は常にね研究をしてるなっていう感じがするんですけど、はいはいはい、いやでもね、まあ、実際文系の先生も時間がないですからね、その余計な仕事が増えちゃって事務仕事が、はいはいはい、あれはね、うん、あのひどいですね、はい、うんですよね、書類で終わってしまうという、はいはい、でまあ日本の企業も結局日本の文系知識人が使えないって分かってるので、そういう子に価値を求めてないので、うんうん、大学院行ってるやつをちゃんと扱わないっていうのはまあしょうがないですよね。いや、これは文化を変えていただきたいですね、うん、であと、はい、欧米の企業は専門家のジョブとマネージャーで採用別にするんですけど、日本は一緒くたにしてやらせてって、うん、ジョブやらせてたのにだんだんマネージャーにしていくとか、うん、そういう変な過程があるんで、うん、高度な専門家を高齢までやっとスタイルとかもできてないので、学び直しして、うん、そのままプラスに評価されて、はいはい、転職するっていうカルチャーができきれてないんですね。まあでも資格とかね、うん、そういうところはなんかギリなんかあるんで、まあそこはギリまだ大丈夫なところかなと僕ちょっと思ってるんですけど、うん、ただフォーマルな形でしっかり学問をやった人に、うん、このなんていうんですかね、しっかり、はい、給料的なインセンティブみたいなところは、うん、社会的な中では逆に言えばないのかな、うん、日本学歴社会だ、はい、学歴社会だって言われますけど、うん、いやそういう意味では、うん、西洋の社会の方がよっぽど学位にしっかり、はい、差をつけて、はい、給料の方にも反映させる社会なので、我々から見るとよっぽど西洋の方が学歴社会だと、はい、西側社会の方が学歴社会だと、はい、僕は思いますけどね。確かにね、はい、戦略が分かると、うん、早く理解したいというためにですね、はい、戦略の改装という音声講座あるんですけど、これがなんと新しくなりました。新しい知見もね、入れてですね、新しい事例も入れてベーシックが、はい、入れてます。変わったという、はい、でこれが分からないと戦略が分からないよというぐらいのものです。いや、まあ、一番早く戦略を分かることができますというものですね。今回はい、映画を紹介してその映画をもとに、戦略の改装が分かるっていう、さらに 2.0 からもっと分かりやすくしてますね、はいはい、あとまあこれ個人的に使えるのでね、はい、個人の自分の戦略を人生でどういうふうに見るかっていうこともできますんでね。あ、そうですね、学問の話を相当入れてます、はいはいはい、そうですね、はい、でまあ、戦争学というか戦略学、はい、そうですね、で後半に、うん、そういうちょっと映画の話とかっていうところを入れて、ね、はい、分けてますね。そうですね、 2.0 の時はとにかく、戦略的な難しい話を抜いてやってたの で今回はちょっと難しい話も入れてるし、ね、はい、さらに分かりやすくするための映画から取ってきたね、そうですね、はいはい、対比、ライバル同士の、ね、戦略の階層を出して、はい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 、こんな形で差がついたよと。映画の方は今、Amazon とかでね、はい、プライム入ってる人は無料で見れると思いますので、うん、今ならすごくいい作品になると。映画の方ですね、そうです、はい、マクドナルドの創業者のファウンダーっていう映画を元に、はい、戦略の階層を解説する部分も作ってます。僕もでも実際見てやっぱ勉強になりましたよね、はいはい、ぜひご覧にいただく、はい、まあ、この本音声聞いた後に見ていただくと、はい、ものすごい理解が、まあ、マクドナルドを作ったファウンダーっていう映画ですね、はい、創業者は実はマクドナルド兄弟っていう兄弟なんですけど、そうですね、はいはい、そいつからユダヤ人の、レイクロックが奪い取ったんですよねでどうやって奪い取ったかっていうところにマクドナルド兄弟と、そのレイクロックの戦いが出てくるんですけど、2人が全く違う戦略 そうです、このハンバーガー屋ビジネスを考えてたというところで、見ていただけたら、はい、一気にね、そうですね、いろんなことが分かると、本当ポイントが分かると思います、ね、うん、ぜひぜひ、はいはい、ね、こちらの戦略の改造 3.0 の特に後半をね、そうですね、はいはい、映画の話をしてます、ね、いや本当に戦略っていうのはえぐい話だなというのが分かりますね、はい、そうですね、そうですね、確かに